今回は、インテルがどのようにして、世界一の、半導体企業になったのかを案内します。ところで、インテルってどんな企業？インテルは、パソコンの CPU を開発している企業で、現在、パソコン CPU 市場の、シェア、90% 以上を握っている、巨大企業だよ。90% 以上って、独占企業じゃない？そうなんだ。インテルの躍進は、1970年代に、CPU を開発し、経営資源を CPU に集中してからなんだ。1968年、フェアチャイルドセミコンダクターを退職した、ロバート、ノイスト、ゴードン、ムーアたちは、シリコンバレーに、インテルを設立した。ロバート、ノイスたちは、インテル創業時、半導体メモリで、世界一の半導体企業になることを目指していた。半導体メモリ？半導体メモリは、情報を記憶させる記憶装置で、当時、最先端の半導体技術だったんだ。創業間もないインテルは、社長自ら営業に回り、日本の企業にも、仕事を受注するため、飛行機で何度もやってきているんだ。巨人になった。今のインテルでは、考えられないね。1970年代の日本は、世界一の電子計算機立国で、大量の半導体を購入していたんだよ。電子計算機？電子計算機とは、電卓だね。電卓？当時、日本は電卓生産で、世界一だったんだ。1970年代は、まだコンピューターが、普及していない時代で、電卓こそ、最先端の半導体を、必要とした時代なんだ。それで、インテルの社長が、自ら営業でやってきていたのか。そうなんだ。1970年初め、日本の電卓メーカーが、インテルに新しい半導体の、開発を依頼したんだ。インテルは、あまり関心を示さなかったんだけど、創業して間もない会社だから、背に腹は変えられない。でも、日本の電卓メーカーの要求は、厳しいもので、小さな会社のインテルでは、とても対応できなかった。そこで、日本の電卓メーカーから、開発の支援をしてもらい、開発に取り掛かった。インテルにとっては、半導体メモリが主力商品だから、日本メーカーからの依頼は、副業みたいなもんだったんだ。ところが、日本のメーカーの要求は、複雑で厳しいものだった。関数の計算ができぬ、半導体を作ってほしい。建築設計の計算ができぬ、半導体を作ってほしい。などなど。日本のメーカーは、様々な機能がついている、電卓を作りたかったんだ。そのため、高度な機能に対応できる、半導体を求めていた。こんな、複雑なもの作れないよ。日本のメーカーって、多機能化するの好きだよね。インテルの技術者は、日本の電卓メーカーの要求から、半導体設計を整理してみた。この複雑な設計を、シンプルにできないかな。そうだ、半導体を役割ごとに分けて、一つ一つの半導体の役割はシンプルにすれば、解決するんでは？インテルのエンジニアは、この新しいアイディアで、半導体を設計してみたんだ。複雑な仕事を、一人でするんじゃなくて、いろいろな専門家が、専門の仕事を解決して、最後に、仕事をまとめる。仕事の分業化を、半導体で再現したってこと。そういうこと。日本人は、仕事を一人で全て、こなしてしまう傾向にあるんだけど、アメリカ人は、専門ごとの、分業制にする、傾向があるよね。その、仕組みを利用したんだ。そうすると、いろんな仕事に対応できるでしょ。それに、一人一人に、大きな負荷がかからないしね。つまり、優秀な半導体を作らなくても、問題は解決するし、
柔軟性があるよね。なるほど。コロンブスの卵だね。この発想から生まれたのが、1969年に開発に成功した中央処理装置 CPU なんだ。インテルはこれを1971年 CPU4004 として発表。この CPU がインテル躍進のきっかけとなるんだ。偶然の発明。そうなんだ。1969年の CPU 完成当時は、インテルの経営者は、全く興味を示さなかったんだ。ところが、インテルに、強力なライバルが現れた。何？日本なんだ。日本は、電卓競争で、半導体製造が、急速に発展。特に、半導体メモリは、世界一の生産数を誇っていた。インテルは、日本の企業の価格競争に太刀打ちできず、苦しんでいた。このままでは、日本の企業に潰される。コスト競争ではダメだ。もっと、他社では真似できない、製品で勝負しなければ。そこで、インテルは、日本メーカーと開発した。CPU に目をつけた。そうだ。CPU には可能性がある。日本メーカーと価格で競争するのではなく、高付加価値商品で勝負する。そこで、インテルは半導体メモリを捨て、CPU に資源をすべて集中させた。1972年、CPU8008 を発表。1978年、16bit CPU8086 を発表。こうして、インテルは、パソコンの心臓部分である CPU で、90% のシェアを抑え、半導体世界一の企業へと、上り詰めた。日本のメーカーは？日本の半導体メーカーは、1990年になると、アジアの半導体メーカーに、価格競争で、負けるようになり、たくさんの日本企業が、撤退、統合していった。あらあ。インテルは、偶然開発された、CPU の将来性を見抜き、経営者が、経営資源を、CPU に集中させたことが、その後の繁栄の礎を築いたんだね。そうだね。すべての製品には、黎明期、成長期、成熟期、衰退期の、製品サイクルがあるんだ。スピードの速い半導体産業では製品サイクルの見極めと新しく成長する技術、製品の見極めが大切だということだね。なるほど。インテル元社長ロバート・ノイスはこう言っています。泳ぐ場所を間違えてはいけません。川の流れはやがて海にたどり着きます。そこが川の最終地点です。もう成長の余地は残りわずかです。成熟マーケットの海ではなく、成長マーケットの川で泳ぐべきです。そこで最高のものを作り続ければ、その川のリーダーになれます。